Everyday moments are the important moments that connect us. キウナ名古屋。皆さんこんばんは。4月20日火曜日午後10時になりました。名古屋にあるダンサースタジオからキウナ名古屋お送りいたします。今日名古屋はねとってもね暑くてですね、真夏日じゃなかったのかな、ですね、王子はですね T シャツを着てたんですけども、ね、まあ、上着を脱いでね、ちょっと自分で見たらねチビティみたいにぴったりしててね、とってもなんか自分でねセクシーと思っちゃったんですね。滑り王子でございます。地獄を見るわよ。はい、朝結構冷えてたのでスプリングコートを着ていったら、帰りは汗だくで帰ってきた味噌煮込みスキーと、今日ですね、私なんか知らないですけど朝から腰が痛いなと思って、夕方ですね軽くぎっくり腰みたいになってしまったダンサーズでございます。あら大変。あれ、私のぎっくり背中映ったかしら。はい、こんな3人がお届けします。今週のテーマは行ってみたい場所。今週のテーマは行ってみたい場所です。メールアドレスは kiyu@kiyu.nagoya です。 kiyu@kiyu.nagoya です。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM ギノワンで検索してください。またインターネットラジオ配信サイトマイチューナーラジオからも放送しています。マイチューナーラジオアプリまたはマイチューナーラジオサイトから FM ギノワンで検索してください。名古屋は栄養コーナーですけれども、本日は、先週のウェストマリンさんの抽選会を行いたいと思います。楽しみですね。はい、この番組は沖縄の紅芋丸焼き誠餅店、陸上海上輸送一貫サポート東海協和、ザ・カバーズ絶賛発売中大城バネサの R サプライ、フォークリフト整備塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプルエイト、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、高級木材のご用命は名古屋中川名木、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたします。キウナ名古屋。はい、メールのコーナーでございます。はい、はい、で今日はビソちゃんから、じゃあ私からいきますね。はい、はい、お願いいたします。はい、キウナ名古屋の皆さんこんばんにゃ。こんばんにゃ。読谷村のフルムーンイカリです。ありがとうございます。ありがとうございます。今週のテーマ行ってみたい場所、僕の行ってみたい場所は2カ所あります。ブラジルとキューバです。どちらもその土地の音楽に直接触れたいです。ブラジルはコパカバーナの海岸沿いを歩き、60年代から70年代のボサノバミュージシャンの足跡をたどってみたいです。キューバはハバナの古い街並みを歩きながらキューバの音楽に触れ、本場のモヒートを飲んでみたいです。そして現地で作られたパナマ帽を自分用に買います。以上、死ぬまでにぜひ行きたい2カ所でした。いいとこですよね、多分ね。ね、でも、うん、ね、2カ国ともほら、音楽がね、うん、やっぱりね。なんか陽気な、ね、方々がいらっしゃるっていうね。ね、うん、確かに本場のモヒートって飲んでみたい、どんなんだろう。そうですよね。ね、やっぱりね、海外はね、皆さんね、一度はね、いろんなとこね、行ってみたいんじゃないかなと思いますけどね。ね、はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。はい、続いてですね、はい、対名古屋チームの皆さん、こんばんは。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 え、
歯が一本なくなりましたアレックスです。あら大変。どうしたんだろうね。あでも先週なんか歯医者さん行ってたっていうねメールいただきましたけども。ああうん、虫話したのかな。あら。はい。年を取ってるなと感じますね。行ってみたい場所は福岡のペイペイドームですね。ホークス戦をコカ・コーラシートで観戦したいです。あれコカ・コーラシートっていうのがあるんですか。ちょっと王子もね。どんなシートなんだろう。ちょっと知らないですけどもね。名古屋はね今年からね、バンテリンドームになりましたね。あ、うん、そうなの、うん、痛い時にはバンテリンに乗ってくださいって。はいなんか、うん、筋肉痛なくなりそう。そうだよね。筋肉痛なくなりそうなんだけどね。ドラゴンズちょっと弱いんだよね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ続きまして、はい、名越マナーさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。皆様、こんばんは。こんばんは。こんばんは。行ってみたい場所、それはもう、オーロラを見れる場所です。一度は見てみたいな。でも行けるかどうかわからないので雪を見ながら一杯飲みたいかな。それでは最後まで頑張ってくださいね。皆様はオーロラを見たことがありますか。ないですね。ないですね。そうオーロラを見るためには寒いところへ行かなきゃいけないんですよね。そうですね。うん。ねえ。どこで見れるんですか。フィンランド。ああとかそうだ。そうだよね。その方向ですよね。うん、アラスカとか。なんかどこで見るんですかね。でもなんか北欧のイメージが勝手にあるんだけど、かなり、ね、寒いとこじゃないとね。でも、はい、かといってだって必ず行ったら必ず見れるわけじゃないじゃないですか。そうです。うんうんうん。ね、そのツアーに行っても見れるのはね確率的にっていうところなんで、うんうん、ねなんか難しいですよね。なんかテレビでやってましたよね、うん、それ。あの、うん、発生はする。確率の高いところはあるものの、でも、まあ、確率的には全体的には低くて、うんね。そのツアーの時間に見れるかどうかってところですよね、だって。そうですよね。ねえ。もうね、1週間休んでね、会社休んで行ったのに、見れなかった。いや、でも、そういう可能性もあるわけですよね、うん、やっぱりね。そうそう。うん、まあ、運がね、いい方は見れるんじゃないのかなっていう。ね、なんかあれ、なんだっけ、ホエールウォッチングとかみたいな感じですよね。うん、まあ、そうですよね。行ったもののいないよ、クジラみたいな。うん。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。はい、続いてですね、銭形警部からです。はい、ありがとうございます。ほとんど旅行したことがない私は、国内で行ってみたい場所は北海道ですね。うん、北海道はリアルに雪が降っているところを見たことがないので、冬の北海道に行って雪を見たいですね。うん、はい、北海道特産の料理も食べてみたいですね。うんうんうん、あとは国内で行ってみたい場所は京都、大阪、名古屋ですね。はい、海外はニューヨークにエアーズロック、ナイアガラの滝やイグアスの滝も行ってみたいですね。あ、はい、ってことですね。エアーズロックは行きました。エアーズロック登りました。あら、そう？うん。いやいや、今だったら登れないですけど、うん、膝悪いからね。いや、登っといてよかったです。なんか友達がノリノリで行ったんですけれども、うん、私どっちかついてった感じなんですけど、うん、いや、逆にもう一生登れないかもって思ったから、うん、登っといてよかったと思います。今登れません、私。あ、でもね、そういうチャンスがあるときにね、あの、そうそう、何でも若いうちにやっとかんとね。そうそう、何でも若いうちにやらないとね。そうそうそう。そうなんですよ。ニューヨークは行ったことないですね。ニューヨークない。あ、ね、ある？ニューヨークは、ハドソン川をね、遊覧船乗ってましたね。あ、ね、行った。え、王子ニューヨーク行ったことあるの？ニューヨーク行きました。すごい、王子とニューヨークってなんか、ね、ぴったり合ってるでしょ。いや別にごめん、固まっちゃった。ラジオなのに固まっちゃった。ごめんね。ね、別に、いかがわしいところに行ってるわけじゃないですからね。ニューヨークとか、そういうのはやめてね。いや、いいこと言うね。びっくりしちゃった、今。はい、ありがとうございます。代わりに滑っちゃった。はい、ということで、続きましていきますよ。はい。はい。はい、たーい、かみつきばあちゃんです。ありがとうございます。ありがとうございます。行ってみたい場所、海底です。うん、海底。シュノーケリングができたらいいんだけど、うん、海が怖いんです。泳げないし。あら。うん、あら。ねえ、だって近くに本当に、ねえ、海底に行けるような環境が整ってるのに。ですね。でも、海の中に入って魚と泳ぎたいんですよ。あ、うん、あ、今なんか、うん、
中のあり、うん、ありますよね、なんか。今あれですね、なんかヘルメットみたいな。ねえねえ。大きなヘルメットに。ちょっと重たいヘルメットで空気が送り込まれるあれで。あれだったらね、怖くないような気がするけど。宇宙服みたいな感じ。ねえ、うん、あります、ね。あれ結構ね、あのちっちゃい子でもできるっていうから。うん、そうですね。ああいうので、でも泳がない、泳ぎたいだから、あれじゃダメなのかな、やっぱり。泳げないのかな。あれは、そうだね、うん、歩くだけだもんね、うんうんうん、歩くだけですか、ね、うん、あ、続きありますよ、はい、あとは北海道のラベンダー畑、うん、あ、うん、あいやあっちこっち行きたい場所が出てきたぞってではまたってありがとうございます ありがとうございます。あ、ラベンダー畑富良野、うん、行きました。ラベンダー、ラベンダーソフトも食べました。お、うん、あ、私富良野ラベンダー畑行ったんですけど、はい、なんかそのまあ職場の先輩方と行ったんですけどね、はい、なんかソフトクリームなぜか知らないけどみんなバニラを食べ出して、あら、ファーム富田でですよ、バニラを食べて、うん、私だけなんかラベンダーって言い出せなかった思い出があるんですけど、言えばいいのに、なぜかね。でもあれじゃないですか、あのね、北海道の牧場って、美味しかったんですけど、でも今思えば、うん、なぜファーム富田まで行ったのにラベンダーソフト食べなかったんだっていう後悔の念で、また行きたいですね。食べましたね。ラベンダー、口の中にラベンダーの香りがした。うん、はい、いやもう、もう一回行きたいわ。行ってちょうだい。ねえ、ちょっと、それが心残りです。はい。はい。ありがとうございました。続いてですね、はい、泉佐野の特急サンさんからです。はい、ありがとうございます。行ってみたいところは沖縄の離島に行ってみたいです。はい、特に、石垣島は行ってみたいです。ああ、そうですか。はい、石垣島は、父親の祖先がいた島なので一度は行ってみたいです。あ、はい、沖縄に行けば親戚がいる沖縄本島の南部ばっかり行くので本当に離島は行ってみたいところです。ところですね。ねえ、でも、はい、ね、ぜひともやっぱりね、うん、そういうゆかりがあるなら絶対行った方がいいですよね。行った方がいいと思いますね。ねえ。石垣島いいとこですよ。うん。うん、そっか、うん。うん。いいとこですよね。いいところです。ああ、行きたいな。はい。行ってください。あの、ツイキャスでですね。はい。カープボーイさんが、はい、味噌煮込みスキーさん、ダンサーズさん、ヒゲを剃ってもヤクミツルさん、こんばんは。こんばんは。今日はものすごい風強かった。台風来るのかなって思ったけど、微妙な感じですね。して行ってみたい場所、どこだろう。ユニバーサル・スタジオ・ジャパンとか行ってみたいけど、はい、あとは西表島かな。はい、自分の三線作った職人さんの工房に行ってみたいということです。あ、そうなんですね。あ、はい、そうか。ねえ。西表で。ね、西表ってことですよね。うん、なんかね、そういった職人さんがいらっしゃるんですかね。ね、うん、シュプリームさんがね、今日北海道から帰りました。あ、そうそう、なんかインストラクターされてて、はい、ね、また北海道に行って、あれなんだろう、スノーボードやったのかな。一昨日の夜からの雪で、札幌の郊外の山沿いでも10センチの積雪がありましたってことで、ああ、そうなんですね。うん、まだまだ寒いですね。浦添のしんちゃんさんもね、はい、寒いのは嫌だけどフィンランドに行ってオーロラを見たいなって、うん、ああ、いいですね。そうか、やっぱり見たいんですよね。うんうん、あとですね、ラントさん、愛知県の名古屋とは関係ないですか。あ、名古屋ですよ。この愛知県の名古屋ですよ。あ、でも名古屋から来ました、ラントですっていうことで。あ、はいはいはい。名古屋なんですね。はい。今、はい、ここのスタジオは今、名古屋です。名古屋から放送しております。名古屋から放送して、宜野湾に音声を送って、はい、宜野湾から電波を発信してですね。はい。はい、という複雑な構造でございます。はい。はい。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。ねえ、はい。じゃあまたね、あのメールもいただければと思いますけどね、はい、名古屋ですから。はい。そうですね。はい。はい、ということで、うん、いいね、じゃあ、はい、一旦 CM を挟んで抽選会ですかね。はい。はい。楽しみですね。はい。キユナ名古屋。健
建設内装材のことなら名古屋の中川名木、奈良、桜、花林など各種無垢フローリング激安販売中。和室設計のサポートもいたします。電話番号名古屋 052-625-1122。 名古屋市厚田区にあるトリプルエイトではフォークリフトの整備塗装ができる社員を募集中。社員料完備、引っ越し費用を最大5万円まで負担いたします。興味のある皆さん、今すぐ 052-653-0071、 052-653-0071 までお電話を。中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭と薫品、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユーレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。大城バネサです。私の最新アルバム大城バネサザカバーズには、美空ひばりさんの一本の鉛筆から上村かなさんのトイレの神様まで全部で10曲入ってます。とっても素敵なアルバムになってますよ。ぜひ皆さん聴いてくださいね。私ども東海共和の国内物流部は、名古屋から北は北海道、南は沖縄まで最適な物流サービスを提供しております。これからも皆様の心強い物流パートナーとして、お問い合わせは電話 052-389-7817 東海共和まで。沖縄で創業60年、大人気沖縄の丸焼き、外はもっちもち、一口食べたらじゅわーっと、贈り物としても大好評、日本全国お届けします。ベニーも大好き。詳しくはまこともち店で検索。キユナ名古屋。はい、ということで、はい、本日はウエストマリン様からの抽選があります。プレゼントですね。はい、プレゼント抽選です。パチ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 。で、先週なんかまばら拍手で、先週応募してくださった方が、はい、何件かな、こんだけありますので、たくさん来てるよね。うん、来てる来てる。ということで、じゃあ、うん、ちょっと私がシャッフルするんで、王子引いてくださいよ。うん、あの王子が取ってもいいわけ？王子がこう取って、こう、うん、当てちゃうっていう。当てちゃう。当てちゃう。当てちゃうっていう。いや、王子責任重大だよ、これ。いいのかしら。じゃあ、あの今ね、少なくとも分かることは、王子には当たりません。え？そう。で、もう一つ分かること、はい。はい。ダンサーズにも当たりません。だよね。はい。はい。じゃあ行きます。はい。ちょっと待ってね。ちょっと王子でしょ、あの、ね、汗ばんじゃってさ。じゃあ私も当てちゃう。なんか手垢がつきそうで嫌ですね。あ、汗ばんじゃってさ。はい。ちょっと待ってね。はい。はい。はい。あ、その前にですね、はい、これは、ですね、はい、どのチケットが当たる、あれですか？はい。はい。あ、そうですね。うん、そうですね。あれ、なんだった？ディナークルーズ。サンセットディナークルーズ。はい。サンセットディナークルーズですね。券がペアですね。はい、ペアですね。あらまあ、すごいじゃないですか。はい、あともう一つは、水中観光券、ね。水中観光券ですね。水中観光券です。はい。じゃあ、まず最初にですね。はい。サンセットディナークルーズ券、ね。いきなりそっちから行くの？普通水中観光から行かないか？じゃあ、みそちゃんのご意見に。水中観光の、ね、水中観光。まずは水中観光からでしょう。はい、ちょっと待ってね。はい、だいぶこう、汗ばんじゃってた。まだやってるの？あ、だいぶ汗ばんでる、ね。もうすごい混ぜてるけど。はい。はい、行きますよ。はい。はい。あ、音楽ないの？音楽は。あ、まあ、ダンサー。音楽はいつもの音楽なの？いつもの音楽。ダラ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 。ちゃんちゃらちゃんとかないんだよ。ちゃんちゃらちゃん。ドラの音とかね。行きますよ。はい。はい。王子、左手で行きます。はい。行きます。行きます。わーおー、誰？はい。はい。さあ、発表いたしますよ。水中観光は誰？マンタキラジオの、みなこさん、当たりましたよ。王子引いちゃったからね。水中観光ははい。うん。マンタキラジオのみなこさんですね。はい。はい。さあ、それではですね。はい。
おめでとうございます。おめでとうございます。はい。はい。ディナークルーズ券ですね。ディナークルーズ券ですね、はい。はい。それではですね。はい。はい。今度は右手でいきます。はい。右手なんだ。はい。はい。緊張してきたわ、こっちが。はい。あら、もう当たりましたよ。誰？誰？シュープリームさーん。当たっちゃったよ。おめでとうございます。おめでとうございます。よかった。なんかね、王子の方がね、ドキドキした。あれですよ、血圧上がっちゃってるもん。もうこんだけね、自分に当たるわけじゃないのにね、もう、皆様よかったでございますね。ね。はい、はい。ありがとうございます。ありがとうございます。当たった方はですね、はい。はい、これはあれですか、はい、チケットあ、そういえばちゃんとキーワード書いてあった？大丈夫です。はい、確認しましたね。うん、事前に私も確認しましたので。はい、大丈夫ですね。はい。そうなんですよ。ちょっとね、実はですね、はい、キーワード書いてない方がいたんですよね。はい、いらっしゃいましたね。ね、ちょっと残念なことにね。はい。はい。ね、先週のキーワード、瞑想例が書いてある方から、そうですね。させていただきました。はい、おめでとうございます。で、ですね、なんと、まだ、名古屋にチケットが到着してなくてですね。はい。ですので、うん、ちょっとまだ郵便が遅れてるそうなので、はい。また名古屋に到着してから、はい、また抽選券、うん、抽選券じゃない、来る、なんだ、ペアチケットの方を、ペアチケット、それ、また、キーユ名古屋の方から発送させていただきたいと思いますので、はい。ちょっと気長にお待ちください。ちょっとお時間いただけますか。はい。はい。ですね。はい。はい、ということです。はいはい、ありがとうございました。以上、抽選会でした。キユナ名古屋。はい、ギネスさんがね、行ってみたい場所、はい、国内、巨人戦対巨人戦の時の甲子園球場、はい、美人さん揃いのチアドラとドアラのバック中身に宇宙ド名古屋ドームで、海外はワシントンのスミソニアン航空宇宙博物館ということです。はい。はい。ということで、うん、シュプリームさんね、聞いてましたね。うん。はい。当たった、ありがとうございますということで。はい、ね、当たりましたよ。ちょっと時間いただけますか、ね、気長にお待ちください。はい、はい、まだちょっと、うん、ちょっと名古屋に来てないので、まだ名古屋に到着してませんので。はい。それとあとの、はい、岐阜の人さん。はい。はい。こちらでは初めまして、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、じゃあメールまだありますので、うん、はい、読んでください、読んでください。はい、ですね、愛媛のしんちゃんさんからです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。一度行ってみたいのは北海道の雲海テラスです。毎年雲海が見える時期のみ営業していて、しかも朝早い時間に営業しています。大迫力の雲海を眺めながらコーヒーを飲むのに憧れています。2021年夏にはリニューアルオープンするということで楽しみにしていますということですね。雲海テラスっていうのは、うん、ちょっとわからないんですけども、あ、でもなんかで見ましたよ、うん、本当にこう雲海ですよ。雲海ですよっていうか、なんだ、うん、雲海ですよっていう説明も変だよね。うん、うん、こう雲がバーってするな、はいはい、ね、うんうんうん、でもなんかね、やっぱりそういうところで朝ね、コーヒーいただくとかっていう、うん、ちょっとおしゃれですよね。うん、それでいいんか、書いてやつですね。今日なんか誰さん誰だよな。ちょっと結局ね、王子じゃない人たちが滑るっていうね。そうだ、今一つね、はい、雲海っていうと、はい、今もあるんですかね、そば焼酎で雲海っていうのがあったんですよ。あるある、今もあります。今もあります。はい、なんかね、そのイメージがちょっとずっと、ね、頭から抜けきらなくて、王子は。はい、いいですか、メールありますよ、はい、まだ。はい、はい、お三方さん、こんばんは。フルムーン新一です。ありがとうございます。ありがとうございます。行ってみたい場所。先日、白州のウイスキー蒸留所のリモート工場見学に参加したのですが、映像と参加者全員チャットのおかげで、意外と臨場感があってよかったです。
試飲タイムでは事前に送られてきたミニボトルとテイスティンググラスで乾杯。不思議なものでウイスキーの香りがするだけで現地に行った気分になります。とは言ってもやはり実際に現地へ足を運ぶのが一番。久しぶりに酒造所に行って試飲しまくりたいです。ということでありがとうございます。ありがとうございます。実は私そこの工場ね、白州行きましたね。行きました、うん、はい。やっぱりいいですよね、なんか現地でそのね、環境で飲むっていうのは。またね、白州はすごくこう森が素晴らしくてね、はい、いい環境ですよね、はい。ぜひぜひね、そういうね、ご時世、ちょっと今ね、リモートばっかりですので、うん、早くね、現地に行けるといいなって思います。すね、はい、はい。じゃあもう一ついいですか。はい、どうぞ。はい。浦添のしんちゃんさんです。ありがとうございます。ありがとうございます。本日のテーマ、行ってみたい場所ですが、宇宙に行ってみたいな。無重力を飛び回り、いろんな体験をして、宇宙から私たちの住む綺麗な地球を眺めてみたいですね。まあ無理だと思うけどということで、ありがとうございます。ありがとうございます。宇宙ね、はい、でもね、今どんどん現実になっていますからね、うん、これがまたね、はい、うん、いけるかもしれない。はいはい、はい。あら、これまたあれですね、はい、あの、クロムシンさんからですね、はいはい、ありがとうございます。まさに星の王子ニューヨークへ行くですねだよね。あの、ここ星じゃないんだけどね、はい、うん、滑りがつくんだけど、滑り王子ニューヨークへ行くってやつだね。これだと、まあ、で、向こうの劇場でね、ちょっとあのトークができるかもしれないですね、うん、地獄を見るわよただね、あの、おだまり、英語喋れないんだよね、王子ね。王子英語喋れない。喋れない。ニューヨーク行ったんだよね。ニューヨーク行ったの。どうやって会話したの？コミュニケーション。いや、なんかこう、いつものこう、ジェスチャーで、ね。まあでもね、うん、気持ちで伝わえるってやつだね。おはようございます。ってこんな感じ。お引き取りください。いや、それ、グッドモーニングぐらいは言うでしょ。いや、言うんだけど、それでもわかるよっていうね、ことをお伝えしたかったの。うん、わかった。はい。はい。はい。ということで、早いですね。もうエンディング？はい。じゃあ、エンディングです。来週のテーマはゴールデンウィーク。来週のテーマはゴールデンウィークです。外出が しづらい中、どのようにゴールデンウィークを過ごされるかお聞かせください。この番組は沖縄の紅芋丸焼き、誠餅店、陸上海上輸送一貫サポート、東海協和、ザ・カバーズ絶賛発売中、大城バネサの R サプライ、フォークリフト整備、塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプル A と、名誉総裁賞受賞の首里饅頭、那覇首里中村製菓、高級木材のご用命は、名古屋中川名木、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたしました。はい、はい、本日もお聞きくださいましてありがとうございました。当選された、マンタキのみなこさん、スプリームさん、ちょっとゆっくりお待ちください。必ず送ります、はい、うん、あのね、王子の滑り金もついてくるかもしれないけどね。いやあとですね、一応一件あのメール来てたんですけど、うどん県大好きさん、はい、あのまた来週メール読まさせていただきます。はい、すいません、じゃあまた来週紹介した、はい、紹介いたします。はい、はい、今日滑ってるねみんなダメだね。いや、ほんと、なんか滑り菌が映って嫌だ、うん。今日はみんないい感じ。やだ、はい。また来週も聞いてください。はい、また来週です。閉、は、店、い、ガラガラ。はい、本日もお聞きくださいましてありがとうございました。あもう滑りは王子だけでいいのに。今日すごかったよねみんな。なんかもう いろいろね、滑り祭りかな、うん、そうだね、滑りフェスティバル、まあ、たまにはいいよね。だから今日ね、あの王子滑ってなかったもんね。いや、っていうか、あれだね。滑りがちょっとかき消されたよね。両サイドにきっとね。今日はいいでもいい感じだったよ。いやー、悔しい。ということで、また来週ありがとうございました。はい、ありがとうございました。